の者の傷を癒したまえ。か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 の者たちを癒したまえ。また強くなったぞ。人間ごときが黙りやがれ。出よ。やっと終わったようじゃな。そうだな。だが、これでボーゼルの脅威がはっきりした。奴は必ず倒さなければならない。そうね。そのためにもベルゼリアへ急ぎましょう。まあ、年季の違いじゃな。ベルゼリアへ向かうエルヴィンたちは湖のほとりにある小さな砦で夜を明かしていた。このまま何事もなければ、そんな期待を裏切るかのように元帝国軍漂流兵団のイメルダが戦いを挑んできたのだ。イメルダはこの混乱を利用し、帝国に併合された自分の国を取り戻すというのだ。
マイリア地方に続きドーネル地方も反乱を起こしました。わかった。まったくキリがないな。バルガス亡き後の炎竜兵団もよくやってくれる。だがドーネル地方ほどの兵力となると指揮者が必要だろう。よし、ドーネル方面の鎮圧には漂流兵団を向かわせる。イメルダはどうしたのだ、この忙しい時に。レオン様、イメルダ将軍からこのような手紙が届いております。何？イメルダからの手紙だと？あんたがこの手紙を読む頃には、私は自分の生まれ故郷に帰っているだろう。陛下の亡き後、帝国に尽くす理由がなくなったんでね。それに、今の混乱した帝国なら、かつて帝国に併合された自分の国を独立させることができる。そんなわけなんでね。悪く思わないでおくれよ。イメルダ。なんということだ。四天王と言われたイメルダまでもが違反するとは。これで帝国の半数ほどが離反ないし中立を宣言したことになるか。これほどまで陛下一人の力に頼っていたとはな。いい朝ね、エルミン。なんだか元気が出そうな天気。シェリーはいつだって元気じゃないか。何か言った？別に。ベルゼリアはまだ遠いのか？おいおい、まだ半分ってところだぜ。そう焦りなさんな。だがのんびりしてもいられまい。そうね。早く魔族の脅威を取り払わないと。待っていたよ、エルウィン。イメルダ将軍、どうしてここに？何？あんたたちにちょっと挨拶しようと思ってね。その割には随分と殺気立っとるようじゃが。さすがに年寄りは勘がいいね。さっさとそのラングリッサーを置いていきな。そうしたら命だけは助けてあげるよ。なんだと？渡せないって言うのなら力ずくでもらっていくまでさ。お前たち行くよ。